あの人の現在。加藤春彦、現在太ったとの噂も。ドラマに映画、バラエティ番組でも多く出演していた人気タレントで俳優の加藤春彦。最近はなぜかテレビでほとんど見なくなりました。そんな彼は現在結婚されているようで、さらに劣化や太りすぎとも噂されています。前世紀にはテレビへの出演も多かった加藤春彦さんですが、一時期を境にあまり見かけなくなりました。最近では太りすぎ太ったと話題になっているようです。調べてみると2006年あたりから一気に出演が減ったようです。そんな一時干されてテレビ出演なども減ってしまった加藤春彦さんですが、地元である名古屋で主に活動しているようです。そして太ったと話題になっている彼の画像を探していると、確かに以前に比べると顎周りがふっくらとしています。しかし太りすぎとまでは少し言い過ぎですが、太ったのは間違いなさそうですね。そしてこの太った理由に病気で太ったのではないかという噂もささやかれていましたが、こちらは単なるテレビ出演が減少し加藤さんの露出がなくなったことにより病気ではないのかと言われてしまったようです。最近ではドラマにも出演されていますし、名古屋の番組でも活躍されていますので、こちらは全くの嘘になります。一時期は結婚できない芸能人の一人として紹介されていた加藤春彦さんでしたが、お子さんも生まれて幸せそうですね。以前よりは露出が減少してしまいましたが、地元名古屋の番組で活躍されています。そして最近では全国放送のバラエティ番組にも毒舌キャラで出演されたり、彼の爽やかなイメージとは違いますが、新しいキャラでの今後の活躍にも期待します。